私の将来の夢、五十嵐一子。私の将来の夢は素敵なキャリアウーマンです。かっこよく仕事をしてみんなから頼りにされたいです。そしてかわいいお嫁さんになって、綺麗なお母さんになって、みんなが憧れる人になりたいです。あら素敵ね、五十嵐さんらしいわ。いちこちゃんしっかり者だからすごいお仕事できそう。うんうん、学級委員だしね。いちこちゃんなら絶対なれるよ。前略、小学生の私へ。27歳現在、私はあなたの目指していた素敵なキャリアウーマンに。五十嵐、走れ。はい。慣れていません。 A 社へのプレゼンの件どうなってる？今確認中でして、今週中にはなんとか。遅いな。営業二課のエースがどんなもんかと思ったが、この程度か。この鬼上司、むっか。私の人生計画、こんなはずじゃなかったのに。それは遡ること1ヶ月前。朝礼を始めます。まずは先月の売上発表から。1位は五十嵐さん。はい。すごいな五十嵐さん、3ヶ月連続トップ3入りじゃない。さすがだな。じゃあ五十嵐から一言コメント。はい。皆さんのご協力があって今月も1位を取れました。ありがとうございます。今後もよろしくお願いします。コメントもいいですね。大手商社に新卒で入社して5年目、配属された営業二課では持ち前のガッツとコミュ力を武器に売り上げを伸ばし、常に上位の売り上げをキープ。最近では大手の案件を任せてもらえるようにもなってきた。忙しいけどやりがいがあって楽しい毎日。よし、気を抜かないで次も頑張ろう。さて今日の予定は。五十嵐。池田くん、忙しいとこごめん。これ後で確認してほしい資料。あと夜大丈夫そう？うん、今日は絶対定時で終わらせる。わかった。じゃあ駅前で待ってるから。うん、じゃあ後で。同僚の池田くんとは入社してすぐ付き合い始めた。社内には内緒。今日はお付き合いの記念日で有名レストランでディナーを予約してくれている。もう5年も付き合ってるし、そこへ来て高級ディナーとなればほぼプロポーズ確定なのでは。五十嵐さんって、ダメダメ、今は仕事中。はい、お取引先の方がお見えになってます。今すぐ伺います。仕事に恋に充実した日々、小学生の頃思い描いた未来の通り、私の人生このままきっと順調なはず。一子、君に俺は必要ないと思う。ちょ、何、どういうこと？つまりその俺と別れてほしいんだ。はあ？いや、だからなんで急に。なんでって、そりゃ一子はすごいよ。家事もできるし仕事もできて、成績は常にトップだし、部内でも頼られてるじゃん。だからお前のそばに居づらいんだよ。はい？俺より成績いいのとか肩身も狭いし。ちょっと待って、つまり私は結婚してずっと職場一緒とか考えると耐えられないし、だから俺はもっと俺を必要としてくれる人と付き合いたいんだ。池田くんより仕事ができるから振られるの？一子？取り乱してはダメよ一子。とにかくそんな風に思ってたんだ。一旦冷静にならないと。私全然気がつかなくてごめんね。おう、さすがだな一子。泣いたり騒いだらどうしようと思ってたけど、やっぱメンタル強いな。かなわねえわ。違うわよ、振られる理由が意味わかんなさすぎて。
頭回んないだけよ。はあ、頭痛い。ワイン飲みすぎた。結局あの後何を話したんだか記憶は曖昧。要は私の業績が彼のプレッシャーで別れたいということだった。散々聞かされる私の悪口を紛らわせるためにとにかくワインを飲んだ。全部話し終わったら彼は満足したようで、店を出たらあっさり帰ってしまった。前は駅前まで送ってくれたのに。ってもう彼氏じゃなくて他人なんだから当たり前か。はぁ、あ